今日は香川県綾川町にあるさぬきうどん屋さんの方へ来ております。それでは早速入店していきましょう。どうも、ヤクタウンです。今日で650店舗目のお店の紹介となります。そして今日は香川県綾歌郡にあるこだわり麺屋両南店さんの方に来ています。こだわり麺屋さんは香川に13店舗も展開している大規模な讃岐うどんチェーン店です。システムは統一してセルフ形式、お部屋を組んでお盆を取って進んでいきます。温玉ぶっかけの冷やショーで、はい、すぐできるのでこのうどん渡しって書いてるところで待ちます。あ、お願いします。麺屋さんは店舗ごとに推しのうどんがあって、ホームページとか見たら店長のおすすめっていうので書かれてます。こちら両南店さんはカレーうどんなんですけど、これから暑くなってくるので夏人気のぶっかけにしました。はい、それではサイドメニューも見ていきます。おでん手前にあったので、うどん待ってる間に欲しい方取ってください。天ぷらもいっぱいあるので、トングに鶏皿を取って進んでいきます。これ天ぷらあるあるだと思うんですけど、ちょうど揚げたてが今並んだんですよね。だからそれ取りたいと思います。磯部ゲソ店、こちら両南店さんのオリジナル、ここだけのメニューとなってます。あと天ぷら値札の一言コメントが結構多彩だったんで、ここちょっと取るとき注目かもしれません。お願いします。はい、はい、ペイペイで。はい、磯部ゲソよかったらカットできますけど。あ、どうしますか。カットしてもらってもいいですか。あ、すいません、お願いします。それではカットとお会計の間、メニュー表をどうぞ。あ、すいません、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。よかったらスタンプカードは全店舗で使えるやつなんで、よかったら。いただきます。はい。このスタンプカードですが、なんと5月23日にできたもので、麺屋さん全店で使えます。来店で1スタンプ、それが5個集まったら好きな天ぷら1つサービスになるので、もめちゃくちゃお得です。今回の僕の天ぷらで言ったら180円しますからね。それでは薬味も入れましょう。麺屋さんは薬味の種類もたくさん揃ってます。右から天かす、ネギ、生姜、大根おろし、レモン、そしてごまに一味、あとソース系もたくさん置いてあるので、好きなの入れていただいていきます。僕はぶっかけうどんにネギに大根おろし、あとレモンを乗せていただいていきます。それでは空いている席で食べていきましょう。店内はこんな感じになってます。小窓みたいなのがすごい多くて、日の光が入ってすごい明るいお店となっています。カウンター席、テーブル席が揃っています。駐車場はこんな感じになってます。駐車場3箇所に分かれてて、お店のすぐ隣、こちら一番広いですかね、たくさん揃っているのと、その向かい側に道路挟んで、こちらも結構スペースあります。でさらに南側に進んでいくと、こちらですね、この砂利のところ、こちらも麺屋さんのスペースになります。白線とかもないので、大型トラックとかもめちゃくちゃ止めやすいと思います。お願いします。
それではいただきます。麺屋さんの麺はもうほんとどこもクオリティめちゃくちゃ高いです。伸びるようにしなやかでこうコシもある中太麺となっています。すっごい綺麗な麺線をしていて、もう噛めばもちもち食感なんですよね。これ冷たいの頼んだので冷水で締められた麺に、あと器も冷やしているのでほんともう冷たい状態で夏に最適なうどんとなっています。ぶっかけだしはさっぱりした中に甘みを感じます。でこの甘みっていうのが実は砂糖を使わずに希少糖含有シロップっていうのを使われているということです。だから魚介の旨みの中にもこう上品な甘さみたいなのをすごい感じるんですよね。あと温玉絡ませるとさらにそれがマイルドにいただけます。ぶっかけうどんにあと鰹節が乗るっていうのも、これはもう麺屋さんならではっていうか麺屋さんっぽいところですよね。大根おろしにレモンを絞ってよりさっぱりいただくこともできます。それでは磯部ゲソ店もいただきます。カットするかどうかってこのお店の方から聞いてくれるのめちゃくちゃ嬉しいですよね。僕自分でやるのがちょっと手間なんでサボりがちなんですけど、聞いてくれたらお願いしやすかったです。プリプリなゲソでもうパンパンに大きくてめっちゃ太いゲソ店でした。でやっぱ切ってると食べやすくていいなって思います。磯部風味が効いて普通のゲソ店とはまた違った味わいとなってます。それではお店までの移動シーンと一緒にお店の基本情報を説明していきます。まず店名ですが、こだわり麺屋良南店さん。住所は香川県の綾歌郡綾川町にあります。最寄り駅は滝の宮駅で 1.3 キロ程度離れた位置。駐車場がすごいたくさんあるので約合計40台分ぐらいあります。食べログは 3.15 点、そして Google の点数が 3.9 点となっていました。営業時間は早朝の6時半から15時まで、定休日は毎月第3水曜日となっています。それではこちらの動画のエンディングに昨日いただいた動画のコメント一つ抜粋して読まさせていただいているので、ぜひ最後までご視聴ください。そして今日の動画を見て讃岐うどん食べたいなって思っていただけた方はぜひ高評価、そしてチャンネル登録、うどん好きや香川県出身の方にこちらの動画をおすすめしていただけるととても嬉しいです。それでは最後の一口いただきます。早朝からやってるので朝うどんもできるっていうのもかなり魅力的です。麺屋さんは高松から西の本当もう至る所にあるので各店舗行ってみてください。ちなみに平日の8時半から10時半はなんとかけうどんが50円引きとすごくお得になっているので平日朝うどんありだと思います。ということでとても美味しかったです。どうもごちそうさまでした。ごちそうさまです。ごちそうさまでした。最後までご視聴どうもありがとうございます。それでは昨日いただいた動画のコメントを一つ抜粋させていただきます。トントンさん、メニューの多いラーメン屋さんですね。冷たいラーメンと冷麺は何が違うのかと思いました。店主が楽しんでやられているのが感じられました。ありがとうございます。本当にねメニューめちゃくちゃ多いです。僕最初にネギ味噌食べたんですけど、もう本当これが感動するぐらい美味しくて、他のメニューも全店制覇してやろうっていう気持ちです。冷たいラーメンと冷麺何が違うんでしょうね。多分冷たいラーメンはこうちゃんと出汁に使ってるのかな、スープに使ってるのかなって思うんですけど、ちょっとまたそれも動画にできたら嬉しいです。店員さんが楽しんでやられてる、カツ切ってるとこめっちゃ良くなかったですか。はい、僕あれで手際の良さめちゃくちゃなんかすげーって思いました。はい、ということで、今日もコメントお待ちしております。ぜひ明日もまた見ていただければと思います。最後までご視聴改めてありがとうございました。